上空曇り空の中、まもなくゲームがスタートします。楽天生命パーク宮城からお伝えしてまいります。東北楽天ゴールデンイーグルス対オリックスバファローズのゲームです。解説は西俊久さん、赤星憲広さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。西さん、エースが先発する試合というのは野手のモチベーションも変わってくるんじゃないですか。いや当然ですね、とにかく負けられない、そういう試合ですよね。そうですよね、非常にファンとしても気に。バッターは5番浅村、フォアボールを足がかりにチャンスを作っています。さあイーグルス一打勝ち越しのチャンスです。まあここはクリーンアップですから、最低でも犠牲フライという感じでしょうね。そうですよね。さあクリーンアップラッシュ、センターへ持っていった、ワンバウンドヒットになった、ホームへ、サードランナーホームイン、イーグルス勝ち越しました。5対4、さらに三塁一塁のチャンスが続きます。楽天イーグルスが僅差で勝利を収めました。なんとか逃げ切りました。西さん、緊張感のあるゲーム展開の中で勝ち切れたというのはどのあたりがポイントだったんでしょうか。まあやっぱりチャンスをね、取りこぼさないでよく打ち返したと思いますね。本当にそうですよね。勝ったイーグルス、接戦をものにしました。一方のオリックスバファローズですが、痛い敗戦となってしまいました。ご覧のように今日のゲームはイーグルスが見事勝利を収めています。今日の解説は西俊久さん、赤星憲広さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで楽天生命パーク宮城から失礼します。